ご覧の皆様こんにちは、ブイプレ視聴サインのめぐみです。さて本日も始まりましたオールライトでございます。オールライトという番組はですね、全国のパチンコ店様低価値コーナーにスポットを当てまして、通資金1万円の中でパチンコパチプロをとことん楽しもうではないかという番組でございます。そして本日取材にご協力いただきますのは東京都世田谷区にございますミスター D 様です。対象レートは5円スロットとなっております。こちら10時開店なんですけど、朝からお客様たくさん並んでいらっしゃいまして、入場でうちが9時半ぐらいして、10番目ぐらいで入場しております。そしてミスター D 様は記念すべきオールライトのデビュー戦をさせていただいたお店でございまして、約4ヶ月ぶりですかね、また呼んでいただいてありがとうございます。ということで本日もオールライト頑張りますのでよろしくお願いいたします。すごい、みんな5スロだよし、ラッキー取れました、刑事。はい、それでは花の刑事行き先は飯、歌舞伎ボンたちの宴取れましたので、実戦開始したいと思います。刑事は私の大好きな A プラス ART なんですけど、ART が 1.8 枚と普通の ART よりちょっと多いので、この分ボーナスが重めとなっております。あ、6でビッグ600分の1、バケ600分の1ぐらいの合算300分の1っていう、まあそんな簡単にはボーナスは引けないですよね。でその代わりビッグ引けば 50% で ART に突入する可能性があるので、チャンスではあります。ただ負けは ART の抽選してないんで、リールロック降格を抽選してくれるみたいで、お、早速チェリージャックチェリーですね。なんでまあ負けよりはビッグを引きたいんですけど、そんなうまくもいかず、この間打った台が1800ゲームでビッグ0、バケ6かなんかだったんですけど、結果うちがやめるときには2400ゲームでビッグ0、バケ9みたいなバケ確率はものすごくいいんですよ。ただしビッグがね、1回も引かないこともあるんですよ、1日回して。そんなケースですね。一応原作全部読んでおりまして、フリーズするところがやっぱり感動なんですよ。なんで今日はそのフリーズする缶持ってきました。あ、これ自前です文庫本版なんでちょっと分厚いんで、コミック版と関数は違うと思うんですけど、意外とね2巻であの感動の場面が来ちゃうんですよ、この辺内緒ですよ。なんで今日はお守りとしてこちらをね上に置かせていただきたいと思います。お願いします。極みスイカを引けばフリーズするはずです。大きい、お、来ました、歌舞伎ゾーン。300ゲームで歌舞伎ゾーンですか。おお、ここは何かを引いて極み歌舞伎に昇格することを目指します。そう思ったらチャンスで持ってますね。一応ケージはエースとしては熱いんですけど、引ける予告がなかったんでちょっと不安です。わしの術に参った。お前
ていいですかね。ダメじゃん。
れ内側ミスりましたね多分遅かったんでしょうね。いや嘘、違うかもこれ上にもあんのかな、スイカ後で見ます。さすがにこれはね、ビッグじゃないですか。ほら、いや、これ赤かもしれないのか。やったビッグボーナス。やって100万石の缶も持ってくればよかったですね。このベルハズレが出たら上乗せがございます。ほら言ったでしょ、さっき30ゲームでドラマ見せればいいって言ったら、ほらもう残り124ゲームですよ。全く果たしてそこでね、今のところが直江かれつくのかなと勝てるんですけど、ダメそうですね。あー残念でした。1570枚730ゲーム結構頑張ったんじゃないですか。これビッグ1回でしたけどいやー頑張った頑張った。今ボーナスカー227ゲームですね。あのですね、最初に説明したことで盛大に間違ったことがありまして、 ART が 1.8 枚ですごい増えるからボーナス確率が重たいとか言ったんですけど、 1.6 枚でした。なんでただただボーナスが重たい台みたいな感じになっちゃってますよね、その説明を聞いてしまうと。でもそうじゃなくて、その歌舞伎ゾーンに入りやすくなっているので、まあ、前のケージより ART に入りやすいカラーボーナスが重たいのかな。はい、来ました。同じパターンだな。ケージで、あ、なんだ投げるじゃん、熱い当たったボタンとか押せないんだ。オフ、よかったね。418ゲームです。ページかっこいい。ということで、直当たりです。歌舞伎ゾーンを返しませんでしたね。
スゲームを狙ったんですけどね。お、1160枚、まあ枚数はさっきとそんな変わんない気がするんですけど。
岡村ステージ。さて、ただいまボーナス号361ゲームでございますが、まあ、400でもしかしたら歌舞伎ゾーン行くかもしれないんですけど、お時間が参りましたのでここで終了とさせていただきます。まあ、出玉の方はね、見ている方は分かっていると思いますが、投資が何枚だったかももう多分忘れてると思うんで、詳しい結果はエンディングにてお伝えしたいと思います。ありがとうございました。はい、無事ミスター D 様調査完了いたしました。ということで早速収支の報告させていただきます。投資が3558枚で、回収がこちらでございます。バーバン3242枚よいしょ。ということでプラスが2684枚です。わーびっく2回しか引いてないですよ。2900円増してで、負けが4回かな、うん、なんでボーナス引けなくても勝てる台ということが分かりました。多分マサムネで3桁とかバンバンやってたんで、そういうことってそんなないと思うんですけど、こんだけ出ればねビッグ2回ですごいんじゃないですか。しかも天井も行ってますしね、天井行っても勝てる台。沢野刑事フリーズは引けなかったですけど、ちゃんと漫画持ってきたのに悔しいです。はい、ということで本日もオーライト恵みは無事勝利を収めました。次回もいい勝負ができるよう頑張りたいと思いますので、ぜひともよろしくお願いいたします。それではまたお会いいたしましょう。さよなら。